東京都によりますと、今日都が確認した新型コロナウイルスの新たな感染者は305人でした。一方、重症の患者は緊急事態宣言が解除されてから最も多い73人となりました。感染が確認されたのは10歳未満から90代の男女305人です。年代別に見ると20代が最も多い85人で、次いで30代と40代がそれぞれ55人、50代は36人でした。重症化リスクが高い65歳以上に30人です。重症の患者は前の日から3人増えて73人となり、5月に緊急事態宣言が解除されてから最も多くなりました。これで都の感染者は 47,531 人です。